半日18時間働き、生涯で43冊もの本を書き上げ、第二次世界大戦という溝用の危機で国を導いた男、ウィンストン・チャーチルです。まあ普通に考えれば、彼は究極の成功者であり、誰もが憧れる強靭な精神の持ち主ですよね。でも、もしその驚異的な生産性が前向きな野心から生まれたものではなくて、彼を背後から常に追いかけてくる彼自身が黒い犬と呼んだ底知れぬうつ病の恐怖から逃げるための必死の逃走劇だったとしたらという話ですよね。そう、まさにそれなんです。もし立ち止まればその黒い犬に食い殺されるから狂ったように走り続けたんだとしたら、学びを愛し常に知的な好奇心を持ち続けているリスナーのあなた、今回の深く掘り下げていくこの旅へようこそ。よろしくお願いします。今回は非常に興味深いテーマですね。今日私たちが読み解くのはまさにこの私たちが自分を守るために着込んでいる見えない鎧についてなんです。今回の情報源はThe Atlantic 誌でアーサー・C・ブルークスが執筆した幸福に関する素晴らしい記事の数々、そして驚くべきことに2400年前の古代ギリシャの哲学者プラトンの対話編ゴルギアスですね。はい、そうなんです。現代の行動科学のデータと古代ギリシャの哲学、全く違う世界のものに見えるんですが、実は私たちがなぜこれほどまでに不安に駆られ、情報型の社会で疲弊しているのかという根本的な問いに対して驚くほど同じ答えを出しているんですよ。本当にそうですね。データと哲学がこんなにも見事に交差するのは分析していて非常に面白い方です。というわけで今回の私たちのミッションは、この時代を超えたソースから情報型な現代において真に充実した揺るぎない人生を構築するための青自身を抽出することです。よし、早速これを紐解いてみましょう。まずは、私たちが人生で最も多くの時間を費やし、最も分厚い鎧を着込みがちな場所、仕事についてです。ここには面白いパラドックスがあるんですよね。あるんです。ガラップ社の調査データを見てみると、アメリカ人のなんと 89% が自分の仕事に完全にまたはある程度満足していると答えているんですよ。ちょっと待ってください。89% ですか？いや、だって多くの人は誰もが宝くじを当てて今の仕事を辞めたがっているはずだって思い込んでるじゃないですか。そう、そこが誤解なんです。現実は全く違っていて、さらに興味深いのは、その満足度がどこから来ているかですね。私たちがよく妄想するような、超高収入とか華やかな名声、いわゆる夢の仕事かどうかは、実は幸福度とは関係がないんです。関係ないんですか？ブルックスの記事が指摘している通り、最も幸福な職業のリストを見ても、木こりから農業従事者、経営者まで本当にバラバラで全く法則性がありません。重要なのは何をするかではなく、誰と働き、なぜ働くかなんです。なるほど。誰となぜですか？はい。心理学者のマーティン・セリグマンはこれを獲得された成功体験と他者への奉仕と呼んでいます。自分の努力で何かを成し遂げたという実感と、自分の仕事が誰かの役に立っているという感覚ですね。ソースの中にありましたね。バルセロナでウェイターとして働く学者の卵の素晴らしいエピソード。彼が新聞の一面を飾る政治家にもデートを待つ若者にも全く同じように素晴らしいサービスを提供できることが誇りだって語っていたのはすごく印象的でした。まさにそれです。与えられた場所で最善を尽くすことで得られる充実感ですね。つまり何というか完璧な転職を探すのって存在しない魔法のユニコーンを森の中で永遠に探し回っているようなものですよね。本当の幸福はユニコーンの見つけることではなくて、今自分が立っている場所で良い庭を耕すことに似ているんじゃないかと。良い庭を耕す、素晴らしい例えですね。与えられた場所で種をまき、水をやり、花を咲かせることで喜びを得ると。でも、ここで大きな疑問にぶつかるんですよ。もしその庭の手入れがそれほど充実感を与えるなら、なぜ現代社会ではこれほど多くの人がバーンアウト、つまり燃え尽き症候群に陥って壊れてしまうんでしょうか。そこで冒頭のチャーチルの話に戻ってくるわけです。ここで非常に興味深いのが、科学雑誌 PLOS1 で発表された研究なんですけど。はい、どんな内容ですか？過度の仕事への没頭、いわゆるワーカホリックな状態は、純粋な仕事への情熱というよりも、不安やうつ状態といった不快な感情を一時的に和らげるための自己治療、
あるいは自己投薬として機能している場合があるんです。うわー、自己治療ですか。つまり心の痛みを麻痺させるための鎮痛剤として仕事を利用していると。そういうことです。立ち止まって自分の内面と向き合うのが怖くて、仕事という麻酔を打ち続けている状態ですね。でも鎮痛剤は根本的な治療にはならないし、オーバードーズすればそれこそ人生そのものを破壊してしまいますよね。この罠から抜け出すには一体どうすればいいんでしょうか。ハーバード大学のアシュリー・ウィランズが提案しているアプローチが実用的ですよ。まず時間の監査を行って、自分が何に時間を使いどう感じているかを記録して、現実を直視する。そして最も重要なのが、ダウンタイムのスケジュール化。つまり余暇をあらかじめプログラム化することです。ブルックスが言っていた散歩や祈りの時間を大統領との会議のように扱うってやつですね。その通りです。予定がない空白の時間は、鎮痛剤としての仕事の魔力に吸い込まれやすいんです。だから積極的に何もしないことをブロックする必要があるんです。なるほどな。さて、ここからさらに深く掘り下げてみましょう。私たちが仕事という鎮痛剤を使ってまで麻痺させようとしている、その痛みや不安の正体は一体何なのか。はい。それは多くの場合、失敗への恐怖に行き着きます。心理学でいうアティチフォビアというやつですね。アティチフォビア。具体的な正確性が求められますからね。そうなんです。だから彼は、たった一つのミスで英雄から敗者に転落するという恐怖に怯え、人生が惨めだったと語っています。カーネギーホールでのソロ演奏か。いや、想像するだけで胃がねじ切れそうですよ。でも、ここからが本当に面白いところなんですが、その恐怖を解剖したロンドン大学の、UCL の研究がありましたよね。私たちが本当に恐れているのは、悪い結果そのものではないという。それを全体像に結びつけて考えると非常に興味深いんです。UCL の研究によると、不安の強い人が最も恐れているのは、結果がどうなるかわからないという不確実性に対する極度のリスク回避なんです。失敗して怒られることよりも、失敗したらどうなるかわからないという未知の宙吊り状態が耐えられないと。だから挑戦そのものを避けてしまうわけですね。まさにその通りです。これ、完璧主義ってまさにそれですよね。スポーツで例えるなら、完璧主義の人って人生というゲームにおいて得点を決めることには全く興味がないんですよ。ただ、絶対にボールを落とさないこと、失点しないことだけに怯えながら、ひたすら自分のゴール前で防衛戦だけをプレーしているような状態。勝つためのプレーではなく、負けないためのプレーですね。ええ。これじゃあ人生が消耗戦になって当然ですよ。その例えはすごく的確ですね。失点を恐れるあまり、フィールドの他の部分を一切見ようとしない。ゴールキーパーのようです。では、このペナルティエリアから抜け出すにはどうすればいいのか。ブルックスは3つの実践的アプローチを提示しています。はい、教えてください。第一に、未知の未来ではなく、基地の現在に感謝すること。ある主要内科医は、不安に苛まれる患者に、来年のことはわからないが、今日のこの日は贈り物であり、無駄にはしないと唱えるよう勧めているそうです。不確実な未来から確実な今へ焦点を戻すんですね。そして第2のアプローチが勇気を視覚化すること。VR を使ったスピーチシミュレーションのように頭の中で最悪の失敗シナリオを想像し、それでも勇気を持って行動する自分を思い描くんです。なるほど。そして第3のアプローチが、一番哲学的でしたよね。はい。プライドを捨てることです。ダンテの神曲では、サタンは自身の傲慢さゆえに、自ら作り出した氷の海に下半身を凍らせて動きが取れなくなっています。
自分で自分を凍らせていると。完璧主義もこれと同じなんです。自分は完璧でなければならないというプライドが自分自身を凍らせている。謙遜の連投という祈りの言葉も紹介されていましたよね。軽蔑される恐怖から嘲笑される恐怖から私を救い出したまえという。でも結局のところ、この完璧主義という氷を粉々に砕く最大の特効薬って、ブルックス自身が経験したあの痛烈なエピソードに尽きる気がするんです。カーネギーホールの舞台から落ちた事件ですね。はい。あれはすごい話でした。彼はスピーチをしようとして文字通り客席に転落するという大失敗を犯しました。聴衆が息を飲む中、彼は壊れたホルンを持って立ち上がり、私は大丈夫ですと叫んだんです。10点満点の屈辱ですよね、それ。でもその究極の屈辱を経験して生き延びたことで、彼は、なんだ、失敗しても世界は終わらないじゃないか、と気づき、他人の目を気にしなくなったと語っています。実際に失敗して、それでも人生が続くことを知る。それが最大の解放なんですね。さて、ここまでは完璧主義というものが自分自身の内面の不安をコントロールするための防衛線であるという話をしてきました。しかし、このコントロール欲求は世界を自分の思い通りにできないと気づいたとき、今度は外側に向かって爆発するんですよね。それが現代において最も有毒な形で現れるのが、政治的な怒りや二極化です。そうですね。ここで少し政治の話題に入りますが、まずリスナーのあなたに一つだけ明確にお伝えしておきたいことがあります。はい、とても重要なルールですね。私たちはここで右派が正しいとか左派が間違っているとか、特定の政治的立場を支持したり論じたりするつもりは全くありません。これはあくまで客観的なデータをお伝えする立場としてです。どちらの陣営にいるにせよ、政治への執着そのものがなぜ私たちの心をすり減らすのか、その心理的なメカニズムを探ることが目的ですからね。その通りです。で、データを見ると本当にゾッとしますよ。オランダで行われた研究によると、政治的視点を提供するハードなニュース番組を週に一つ見るごとに、個人の幸福度は平均して 6.1% も低下することが分かっています。6.1% も？番組を一つ見るごとにですか？さらにアメリカの調査データでも、政治に非常に強い関心がある人はそうでない人に比べてあまり幸せではないと答える確率が約 8% ポイントも高かったんです。つまりこれってニュースを見て怒れば怒るほど私たちは不幸になっているということですよね。そうなります。さらに深刻なのは人間関係の破壊です。あるデータでは政治的な意見を理由にアメリカ人の約6人に1人が友人や家族と縁を切ったとされています。常に政治のフィルターでしか世界を見られなくなり、過度な怒りは世界を狭くしてしまう。ブルックスはこれを人を退屈にさせると表現しています。でも、ちょっと待ってください。確かに怒りは疲れますよ。でも、自分が心からこれは社会にとって絶対に正しいと信じる大切な価値観もあるなら、それのために戦うべきじゃないですか？幸福度を下げるからといって意見を引っ込めてただ黙っているのが正解だとは私には到底思えないんですが。それは素晴らしい指摘です。ブルックスも決して政治に無関心になれと言っているわけではありません。問題はどう主張するか、そしてなぜ相手が理解してくれないのかのメカニズムを知らないことなんです。メカニズムですか？はい。これを説明するのに、ニューヨーク大学のジョナザン・ハイトが提唱する道徳基盤理論が非常に役立ちます。それはどういう理論なんですか？ハイトによれば、人間は皆他者を傷つけないとか、公平に扱うといった共通の倫理的基盤を持っています。しかし、権威への敬意や純粋さ新鮮さという基盤への重み付けは、人や文化によって全く異なるんです。重み付けが違う。具体的な例ってありますか？例えば、国旗を燃やす攻撃活動を見たとき、ある人にとっては単なる布を燃やして表現の自由を行使しているだけに過ぎません。でも別の人にとっては自分たちの存在そのものへの物理的な攻撃と同じレベルの激しい畏怖感を引き起こすんです。なるほど。自分にとっては絶対に譲れない神聖なものが相手にとっては全く重要ではないかもしれない。だから意見が違う相手を見ると単に間違っているんじゃなくて、倫理的に邪悪な人間だと見えてしまうわけですね。その通りです。だからこそ自分の価値観という物差しで相手を裁き、ソーシャルメディアという全豪の中から手榴弾のように言葉を投げ合っても
相手の心は絶対に変わりません。結局、誰の心も変えられないんです。じゃあ私たちは自分が正しいと信じるものをどう主張すればいいんでしょうか？そこで、エイタン・ハーシュは、不満を言うのではなく、地域社会に参加することを勧めています。そしてブルックスは、宣教師のメタファーを提案しています。自分の価値観を相手を打ち勝つ武器として使うのをやめ、感謝とともに受け取ってもらう贈り物、ギフトとして提示しなさいと。武器ではなく贈り物として手渡す。贈り物は喜びとともに渡すものであり、相手がもし受け取らなくても怒り狂うようなものではないですよね。仏教者のティクナット・ハンの言う見解への非執着にも通じますね。ええ。表面的な言葉を武器にして相手を攻撃するのではなく、深い真実に基づいて対話する。これこそが怒りの連鎖を断ち切る方法です。表面的な言葉を武器にする無意味さと深い真実による対話。実はこのテーマ、今から2400年も前にすでに一人の哲学者が完璧に論破していたんですよね。いろいろですね。古代ギリシャのプラトンの対話編、ゴルリアスの世界に入りましょう。ゴルギアスはソクラテスが当時最高の弁論家であったゴルギアス、その血気盛んな弟子ポロス、そして堅実主義でシニカルなカリクレスと交わす白熱した対話です。ソクラテスは彼らに対して容赦ないですよね。彼らが誇るレトリック、つまり弁論術を真の技術ではなく、料理や化粧と同じ単なる熱い追従、おべっかや見せかけらと切り捨てますから。ソクラテスに言わせれば、レトリックは人々が聞きたい言葉を与えて一時的な快楽をもたらす砂糖たっぷりのジャンクフードであり、真の哲学や正義は苦いけれども魂の病を根本から治癒する医学や薬であると。ジャンクフードと薬ですか？わかりやすいですね。でも悪事を行って罰を逃れか暴君は本当に不幸なんでしょうか？カリクレスたちは猛反発しますよね。はい。そこでポロスは身内を暗殺して王座を奪ったマケドニアの総楽者アルケラオスを例に挙げます。彼は大悪人だが、罰も受けず権力を握っているのだから誰よりも幸福ではないかと。現実世界ではよくある光景ですよね。悪使いな奴が勝つみたいな。でもここでソクラテスが強烈なパラドックスを提示するんですよね。悪を行って罰を逃れることは罰を受けることよりもさらに不幸であるって。これ直感的には全く逆じゃないですか。罰を逃れた方が幸せに決まってますよね。ここを理解するために、あるアルコール依存症の患者を想像してみてください。その患者がお酒を飲むなという主治医をクビにして、毎日浴びるようにお酒を飲んでいるとします。彼は今すぐお酒を飲みたいという一時的な欲求、ウィッシュは満たしていますが、心の底で本当に望んでいるはずの健康で自由な人生、ウィルは破壊され続けていますよね。なるほど。ウィッシュ、一時的な欲求とウィル、真の善は違うんですね。悪事を行って罰を逃れた暴君は医者をクビにした依存症患者と同じで自分の魂を腐らせていく末期患者に過ぎないわけだ。だから罰という治療を受けた方がマシなんだと。その通りです。罰は魂の業を癒すからです。そしてこの物語の最後、クライマックスでソクラテスは死後の世界の裁きという神話を語ります。はい、どんな神話ですか？かつて人間は美しい衣服や権力という現世の変装をしたまま裁きを受けていました。しかし神々の王ゼウスはそれを不公平だとし、冥界の裁判官たちに命じます。人間が死んだ後、王の衣服も富もレトリックという変装もすべて剥ぎ取り、完全に全裸の魂の状態で裁きを受けさせようと。全裸の魂。現世の変装をすべて剥ぎ取られた魂には、生前の嘘や不正、傲慢さによって刻まれた傷跡がくっきりと残っています。裁判官は、その傷だらけの全裸の魂だけを見て裁くんです。どんなに見事なレトリックで自分を正当化しても、隠すことはできません。私たちが本当に求めるべきは、一時的な欲求ではなく、真の善であるということです。これまでの私たちの議論が全て見事につながってきませんか？リスナーのあなた、考えてみてください。私たちが着込んでいる完璧な社会人という鎧、失敗を恐れる完璧主義の盾、そしてソーシャルメディアで振りかざす政治的な怒りという武器。これらはすべてソクラテスの言う現世の衣服や化粧に過ぎないんです。ワーカホリックが自己治療であるのと同じように、私たちは皆、自分の魂の本当の姿から目をそらし、レトリックや地位という服で自分を覆い隠そうとしているだけなんです。
そうなんです。だからこそ、真に充実した人生を構築するためには、どこかでその鎧を脱ぐ勇気を持たなければならない。そこで最後に、リスナーのあなたに一つの挑発的な思考実験を提案して、この深掘りを終わりにしたいと思います。ほう、どんな実験ですか？ブルックスが推奨していた何もしないことを文字通り計画するというアイデアと、プラトンの全裸の魂の概念を組み合わせたものです。もし今日あなたがたった15分だけ完全に何もしない時間をスケジュールに組み込み、仕事の肩書きも政治的な意見も他者からの評価や失敗への恐れという服もすべて脱ぎ捨てて、自分自身の全裸の魂とただ二人っきりで座ってみたら、そこには一体何が残るでしょうか？あなたはそのありのままの自分と平和に過ごすことができるでしょうか？鎧を脱いだ後に残る本当の自分と向き合う。とても深く、そして少し怖い問いですね。この深い問いを今日はあなたの心に置いておきたいと思います。それではまた次回の探求でお会いしましょう。